火事と喧嘩は江戸の花。というわけでございまして、私 AGAK YouTuber さつき小一郎でございます。前回もお話ししましたけれども、まあ、日本人にはハゲが似合わないっていう話なんですけどもね、先日1ヶ月ぐらい前ですかね、本当に25、6年ぶりに高校の同窓会に行ったんでございますけれども、まあみんな結構行っちゃってんじゃないかなと思ってね、楽しみにして行ったんですけどもね、結構私のクラスメートの連中っていうのはね、ハゲてる人がいなくてね、一人だけまあつるっと言ってる人いたんですけども、あとはみんなもうふさふさ生えてるんですよね。あるいは白髪に変貌していったりね、ちょっとがっかりしてね、私がまあワースト 2位ぐらいの剥ぎ方だったんですけどね、まあ、ちょっと見ていただきたいと思いますけれども、こんな感じでございますな。ちょっと帽子かぶってたんでボサボサになっちゃいましたけども、まあ、こんな感じです。まあしかしね、初めてハゲた時っていうのはね、いや本当に恐ろしかったですね。フランスに行ってた時なんでございますけれどもね、まだ20歳でしたね。20歳、ちょうど20歳ですね。20歳か19、20歳ぐらいの時ですね、しばらく行ってたんですけども、やっぱりこう外圧というかね、ストレスがかかったんでしょうね、ホームシックというか、それでもってだいたい毎日朝ホテルのね、流しで、チャンリンシャンとか昔流行ったシャン、リンスインシャンプー、あれでこうガサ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 洗ってたんですよ、でまあ普通1週間ぐらい、1週間2週間ぐらいなんてことなかったんですけどもね、ある時バサッとこう髪の毛がね、抜けたんですよね。それがまあ半端ない量だったんですよ、でもまあ8月だか9月でね、気の抜け替える時期だったのかなと思いましてね、私もそれほど心配しないで、まあこういうこともあるさみたいなぐらいにね思ってたんでございますけれども、で東京に帰ってきましてね、である時ふと鏡を見たんですよ。そしたらないんですよね、ここがね、ここがバサッとないんですよ。それ見た瞬間本当に1億円金落としたぐらいのねショックがありましてね、はあ、俺の人生もう終わったわと思いましたね。まあ、こういう考え方が大体良くないんですけどもね、じゃあハゲはもう人生終わってんのかって言ったらそんなことございませんでね、ハゲにはハゲなりの人生がありますんで、でそんな時になぜか知らないけどうちに激しいね桜井くんという漫画がございましてね、激しいね桜井くんというのが確かそんな誰だったと思うんでございますけれども、それ見ましてちょっと勇気づけられましてね、でまあ東京から大阪に戻りまして、まあ医者行きましてね、ちょっと髪の毛剥げちゃったんですけどどうしたらいいでしょうねって言ったらね、いやみんながあなたのことを見てるわけじゃないんでね、そんな気にすることありませんよって言われたんですよね、でミクロゲンパスタというなんか眉毛を濃くするような、薬をもらいましてね、練り薬ですね、でまあそれを塗ったんでございますけれども、なかなかね、ここに塗るものをここに塗ったんでございますけどね、全然効果ありませんでしたけどもね、でもまあミクロゲンパスタっていうのがあるんですからね、でそれからもうどうしようもなくてね、本当に、髪の毛も伸ばすしかなくなっちゃって、まだ当時はそんなひげも生えてなかったんでね、で今はもう完全にこうひげはこれあれですね、カムフラージュですね、ここにない分ここにあるよみたいなね、カムフラージュでございますけれどもね、まあしょうがないですね、もう、大体3年ぐらい前かな、新宿で独演会やってる頃、毎回 YouTube にアップするために動画を撮ってたんですよ、まあそれも後で URL 貼り付けておきますけれども、そうするとだんだんこう薄くなっていくんですよね、最初はモヒカン狩りだったんですよ、最初はモヒカン狩り、でこれモヒカン狩りっていうのが良くなかったみたいで、
前ここもふさふさあったんですよ、前髪も。もうちょっとボリュームがあって、でところがこうこの辺が妙に気になって、もうここがないんじゃしょうがないからモヒカン狩りにしようかっつって、グイーンとこう床屋でモヒカン狩りにしてもらって、でそれからもう毎日自分でケアするわけですよ。髪も持ってこう後ろにまで回してね、こうやって剃るわけですね、髪の毛を。シェーバーじゃ剃りきれないんで、髪剃り使うんですよ、T 字のね。ほんでネットでこう、ね、ネットおかしネットしか出なかったんですよね、うちの給湯器が古くて、で髪の毛をこうシャンプーして、もう一気にバシャバシャバシャってこう、なんかもう勢いに任せて洗ってましてね、それがまた良くなかったみたいですね。髪の毛を傷めちゃうような洗い方だったみたいでね、それがいけなかったみたいなんですけども、まあしょうがないですよね、本当にね。でそれから何年か経ちまして、去年、おととしか1年半になりますんでね、もうおととしの8月ですね、プロペシアのジェネリックとミノキシジルのジェネリックと、あと亜鉛のサプリメント、あれを飲むようになりましてね。そしたら昔は本当ここしかなかったんですよね。前回のビデオでもお見せいたしましたけれども、本当にいなかったですよね。あれね、携帯で写真見せたんだけども、本当このぐらいしかなかったんですよ。これなかった、ここなかった、それがここの辺がこう産毛が生えてるの分かりますでしょ、産毛が、もうこの辺もね、でこっちはやばかったんですよ、もともと。でこっち側までやばくなって、それでもうどうしようもなくなって、もう引っかかりにしたんですけども、こういう風になかったんですよ、ここ。だからこう丸くなってて、でここが何もなかったんですよね。それが今こうなったんでね、だいぶ効果あったみたいなんですけれども、でやっぱりこうあれですね、アデランスのあれなくなっちゃったな、アデランスの、機械、前回の VTR でも見せましたけども、アデランスの、ヘアサポーター、あの機械でグリグリグリってね、あんまり強くかきむしっちゃいけないらしいんですよね、洗う時にね、優しくやんなきゃいけないらしくて、であれでだいぶ改善いたしましてね、それでまあ現在に至るというわけなんですけども、まあこの前も言いましたけどもね、広島行った時の坊主頭にね、靴墨を塗ってるおじさんいましたね、まあ、あの人まで行っちゃうと、まあ、本当に神の息なんでございますけれども、ハゲの似合う顔だったらいいんですよね、日野翔平だとかね、山田五郎さんだとかね、あと最近のお笑いの人でもいますよね、ハゲの人ね、ツルツルで眉毛も剃っちゃってるみたいな人ね、そういうならいいんですけどね、まあ私これで髪の毛を坊主にすると本当に顔が似合わなくなっちゃうんでね、なんとか明脈を保っているような感じなんですけれども、まあ薬飲めばジェネリックでもいいから、プロペシアとかね、ミノキシジルの薬を飲めば、まあ、これなんとか治りますんでね、まあ気を落ち着けて、まあ専念してほしいですね、治療にね、まあ副作用というのもございますね、性欲が減退するとかね、ちょっと鬱っぽくなったりね、顔がむくんだりする、ちょっと今夜にいつも薬を飲んでたんでね、顔がむくむらしいんですよね、でもう昨日一昨日ぐらいからもう夜飲むのやめて朝飲むようにして、で薬代も結構安いんでね、2000円か3000円ですんでね、1ヶ月、ミノキシジルと、プロペシアで、あと亜鉛も安いですからね、亜鉛も300円とか400円で買えますんでね、2月分が、だそんな感じで AGA 治療をしてったら結構皆さんもね、落ち込むほどのことはないと思いますんでね、私が生き字引でございますんで、本当になかったんですよ、本当になかったところでこれだけ生えてきた1年半 であと2年3年やっていくと、もうちょっとこうまばらなこの辺のね、ちょっと薄くなっているところももう少しこう生えてくるんじゃないかなと思うんでございますけれども、
まあ、ご参考までによろしくお願いいたします。どうかチャンネル登録の方もよろしくお願いいたしますね。ではこの辺で失礼いたします。さつき小一郎でございました。どうも。